今開ける。ちょっと待って。うわ、お前ずぶ濡れじゃんか。ほら早く入って。今タオル持ってくるから。荷物とかいいよ、そこ置いといて。はい、これ使って。どうした？自分でやらないなら俺が拭くからね。後で痛かったとか文句言うなよ。お前今日傘持って出なかったの？これも答えないか。体も拭くからね。今度傘なかったら連絡してね。迎えに行くからさ。うわ、タオル濡れて重くなってきた。こんな濡れてるな。手も冷た。やっぱりこの分だと体も冷えちゃってるよね。ほら、お風呂入っておいで。今から追い焚きするから。シャワー浴びてるうちに入れるようになるよ。靴自分で脱げる？床は濡れても拭くから気にしないで。ああ、服洗濯しとく。着るものは適当に置いとくから。それ着られた？ああ、ちょっと大きかったかな。お、髪もちゃんと乾かしたね。えらいえらい。ねえ、なんかあった？俺にはとっても何にもないようには見えないんだけど。何？ギューしてほしい？いいよ。おいで。ねえ、何があったのかは言いたくないなら言わなくていいんだけど、でも俺に甘やかしてほしくなったんだよね。じゃあお望み通り甘やかして差し上げましょう。ほらこっち。はい、どうぞ。これカモミールティー。ほっとする香りだよね。どうしたの？うん。うん。ああ、それは辛いな。それで雨の中傘もささずに俺んとこ来たの？そっか、
ごめん。つい、お前が可愛くてさ。ほら、こっちへおいで。お前頑張ってたもんな。知ってるも何も。俺からの LINE 既読スルーするぐらいには一生懸命だったでしょ。そう、嫌味。でもそうまでして仕上げたんでしょ。それを何も言わずに突き返されたら落ち込むのもわかるよ。辛かったね。今日はもうこのまま寝ちゃおっか。明日は休みでしょ。その顔は休日出勤するつもりだな。ダメ。明日はこのまま俺と過ごそう。一旦仕事は置いといて気分転換、頭切り替えてそっからまた頑張ろう。だってお前こんなになってるんだもん。もう充電切れなの。電池が切れたら動けなくなるでしょ。だから明日は一日俺といること。お前がまたフル充電で頑張れるように俺がたくさん甘やかすからさ。じゃあこのまま寝るよ。何？もうちょっとこのまま。仕方ないなあ。いいよ。寝ちゃったか。このままだと風邪ひくだろうしベッドまで運ぶか。